最新の台風情報をお伝えします。まずは台風6号現在の位置、今後の進路を見ていきたいと思いますが、台風6号ですけれども現在朝鮮半島にあって、この後ですね、北から少しずつ進路を西に変えて、明日の午後には熱帯低気圧に変わるものと見られています。この台風6号ですけれども、日本付近を通過したタイミングでだいぶ雨の方を降らせました。こちらは土の中に染み込んでいる土中水分量になりますけれども、紀伊半島の南東斜面、それから四国の太平洋側、あと九州太平洋側というところではだいぶ地盤が緩んでいるような状況となっています。この台風6号に向かって湿った空気が流れ込むことによって、この後もですね、まだこのエリアに関しては雨の方が降りやすい状況が続きます。地盤が緩んでいますと、少しの雨でも土砂崩れなどが起きやすい状況ですので、こちらまだまだ警戒が必要といった状況となっています。続いて台風7号についてお伝えしたいと思います。台風7号ですけれども、まずはここ3日間ほどの雲の様子を見ていきたいと思いますが、こちらの方を見ていきますと、南海上で積乱雲の塊ができて、どんどんしっかりとまとまってきました。今この時間の状況を見てみますと、こちら目の方がかなりはっきりとしています。また台風の中心付近の雨雲としては、しっかりと渦を巻いて背の高い積乱雲の壁ができているといった状況ですね。台風7号ですけども、こちら強い台風7号ということで、10日22時現在ですが、父島の南東海上にあって北西に10キロで進んでいます。中心気圧が960ヘクトパスカル、最大風速が40メートル、最大瞬間風速が55メートルです。台風ですが、この後ですけども、海水温度と比較してみますと、現在ですね、海水温30度以上というところにあります。この後まだまだ海水温高いところを進んでいくといった状況となります。また日本の南海上なんですけども、海洋貯熱量といいまして、比較的深いところまでの海水温の高い状態というのがこのエリアあるということもあって、さらにこの台風発達するといった状況となりそうです。台風の今後の進路について見ていきたいと思いますが、この後北の方に進んでいくわけですけども、24時間後の11日21時には非常に強い強さとなって、小笠原付近に存在しているといった状況になりますから、小笠原に関してはこれから明日、また明後日にかけては大荒れの天気といった形となりそうです。さらにその後ですけども、非常に強い強さのまま北の方に進んでいきます。13日の段階で少し勢力が衰えるんですが、それでも強い強さを保っているような状況です。その後14日15日ということで、本州エリアの方にだいぶ接近してくるのではないかということが予想されています。こちらの方ですけども、まずは14日月曜日21時の段階ですけども、予報円の方を見ていただくと、この範囲に入ってくると来た形となります。この範囲に入ってきますと、どうしてもですね、進行速度が早まってくれば、上陸の可能性も出てくるといった形ですね。さらに今度は15日です。15日になってくると、この範囲といった状況になるわけですけども、15日の段階ではもうほぼ上陸している可能性が出てくるといった形となりそうですね。いずれにしてもこの台風7号ですが、強い強さを保ったまま東日本から西日本、いずれかの場所に接近または上陸といった形となりますので、厳重に警戒してください。また進路の東西の幅もまだ大きくあります。こちらの方ですが、東寄りを通った場合、西寄りを通った場合で影響の出るエリアは変わってくるかと思いますけれども、ただこの振れ幅があるということを考えつつ、今この時点でできる限りの備えの方をお願いしたいと思います。以上、台風に関する最新情報をお伝えしました。ウェザーニュースライブでは、この後も台風に関する情報は随時お伝えします。チャンネル登録の方をしていただき、防災減災に役立てていただければなと思います。Thank you.